家なしさん、私の先輩になってもらえませんか？仕方ないな。いいよモーニエちゃん、今日から俺が先輩。今のソリサイルムには異変が起きていて、ヘイオティック6のうち5隻を失って太陽の円環も輝きをしない。おはい家なし。この動画は名調バージョン 3.0 星空を瞳に映しての超責任務3章2幕2度目の日の出へのネタバレありダラダラ感想動画です。サムネとタイトルでわかるかと思いますが、今回はちょっとネガティブめなので、好きなものをネガティブに言われるところを見たくない方は自衛ください。まずは好きだったところから挙げたいんですが、個人的な今回の MVP は5択を並べて先輩呼びを継続したがるモーニエ教授でした。いや全然モーニエ教授は可愛かった。てかここいいよの一言ぐらい言わせろよ。ショワキーパーにただいまって言わせてくれないあれと被りました。前回の長責任務ではいもしかして教授には見えませんかなんて言うから、来た来た見た目ロリだけど中身は40近い甘やかしてくれる人じゃんバーダーって思ってたらめちゃめちゃ甘えたさんだったので、そこはちょっと不意をつかれたんですが、まあいずれにせよ可愛いからよし。生徒とかネオユニオンに帰りたがってるモブ司祭に対して毅然な態度を取りつつ、ひょうちゃんにはデレデレってところは古くから、そしてザンニーの連戦任務とかでも使われた技法であり、やっぱこっちにだけガード低いのいいよねって思いました。全然関係ないけどこのシーン、墓穴掘ったひょうちゃんがモーニエ教授のナイスカバーを保護者ずらして見てるのちょっと面白かったのと、あとはなんといってももっと単純な方法があるよからの白真の陣頭抜くは笑いました。前回もありましたけど、なんか名調のそこまで露骨に狙いに行かないギャグ戦はめっちゃ波長合うんだよな。私勘違いしてたんですけど、モーニエって最初から足が不自由だったとのことで、確かに PV もそんな感じでしたけど、前回の長責任務でひょうちゃんがカセットテープ通じて見た景色だと立ってるシーンあったじゃないですか。これ勝手にモーニエだと思っちゃってたんですけど、全然関係ないモブの足だったってことなんですよね。てっきりこの時はモーニエまだ歩けましたっていうワンカットなのかと思っちゃってました。これは前回と被るからあっさりでいくんですけど、やっぱり輪廻のカットシーンがすごすぎる。前回の感想動画で実は輪廻の一部モーションが獅子舞の流用であるって聞いて愕然としたんですけど、いや監視カメラを避ければって、これさすがに流用じゃないよね。獅子舞だったら切れるよ。別に切れないですけど、カットシーン1個作るのにこんな狂気的にモーション作っちゃダメだろって思いながら見てました。321のこの3のパイ良かったですね。3のパイ良かった。ちょっと今回深刻なパイ不足だったので、要所要所で挿入される輪廻は助かりました。でパイつながりで言うと、スタート落ち学園が誇る爆乳学園長が相手に吐かせる嘘を見抜く系のなんか能力を有してるってことが判明したのもマジで明るい未来すぎて最高でした。やっぱ MVP はこっちですね。これはバージョン 3.2 ひょうちゃん食われますよね。ひょうくんでやろうかな。密集今日はオフセット以上です。今回ちょっと超責任務がな。ただ何が好みじゃなかったのか、それに対してどうすれば良くなると思うのかってところが両方とも結構ボヤボヤしてるので、今回過去一で主張に自信がない。なので皆さんの意見も伺いたいところなんですが、一旦自分が可能な範囲で言語化を試みると、まず2つって思ったところがあって、1つはこれマジで勝手な思いなんですけど、期待していた展開と違ったんですよね。今回のモーニエの PV めっちゃ良くなかった？前回のカセットテープ通じて見た光景的にモーニエとひょうちゃんはすでに知り合いで一回別れていて、でしかも今のひょうちゃんにとって初対面だった時にモーニエがもういかにも私昔ひょうちゃんと色々ありましたと言わんばかりの現地妻的表情を浮かべてましたし、なんか今回も今の私になら先輩の力になれるはずですとか、昔は無力すぎてひょうちゃんの力になれなかった悔しい過去があることを予感させる趣旨の発言があったので、今回の長責任務っていうのはひょうちゃんと別れた間にモーニエにどんなことがあったのかっていうのを PV で起きた話と絡めて振り返りつつ、フローバーの時と同様に共鳴者のハートを掴んでは残酷に忘れていくひょうちゃんがいかに罪深い存在なのかっていうのをまた思い知らされて、でその酷な展開にモーニーが傷ついて俺は手を叩いて喜ぶっていう、そんな展開を期待してたんですけど、蓋開けてみたら急になんか知るものだか着るものだか知らんけど、今のソリサイルムには異変が起きていてヘイオティック6のうち5隻を失って太陽の円環も輝きをうんたらかんたらとか言い始めるから、ちょいってなりました。なんかモーニエ教授からの好感度が最初からマックスなのはいいんですけど、なぜマックスなのか、昔ひょうちゃんが何かしてあげたからなのか、それともいや実はひょうちゃんはマジで恩知らずなことしててそれ忘れてるだけでモーニエ教授がいろいろと押し殺して尽くしてるだけなのかとか、その辺の経緯について触れた方がモーニエの先輩呼びに対してももうちょっと本格的にもだえられたような気がしました。せっかくあんな癖が詰まった義足してるんだから、あの義足に対してもシナリオ上意味付けがなされた方が良かったと思うんですけど、 PV 以上の話を本編で感じられなかったですし、ただそういう共鳴者の過去話に触れるのって名調においてはお聞
決まりパターンすぎますし、ヘルセンもあとおそらくルシラーも昔のヒョウちゃん知ってるでしょうから、過去話連打っていうのもそれはそれでマンネリ化を招くし、そういう策はちょっと的外れなんかなとは思いつつも、ただ少なくとも前回の超責任務と今回の PV で私が期待した展開とは乖離していたので、そこがちょっと肩透かしにあっちゃいました。またそもそもバージョン 3.0 なんだし、助走期間やろ、ヒョウちゃんとモーニエの過去話にこの先触れるかもしんねえだろって言われればそうなんですけど、さっきカッコ書きでちょろっと言った通り、今回地下の冷圧完全に消えてるんで、正直再びモーニエ教授に戻ってくるのかめちゃくちゃ不安になってるのも事実です。前回の超責任務や今回の PV から期待していた展開と違っていた、これがポイントの一つで、別に期待していた展開と違くとも代わりに食べたやつが美味しければどうだっていいと思うんですけど、なんかちょっと今回は展開が早すぎだったんじゃないかなっていう。この神々しい男がヘリオティック6について喋ってるシーン、なんかもう絵面だけ見るとバージョン 3.7 ぐらいのクライマックス感なんですよね。ラハイロイという世界の核心に触れつつある重要シーンみたいな。どうしてもなんかダブっちゃったんで名前あげちゃうんですけど、スタレのオンパロスで、いやそんなシーンなかったんだけど、カスライナと対峙しながら12のタイタンについて喋ってる時みたいな、そんな重要度のシーン、イメージ上の話ですよ。でもオンパロスでカスライナ的ポジと会うのだって、それぞれの12のタイタンについてある程度理解と愛着が深まった状態で12のタイタンに関する話を聞くのだって、あの1パッチのメインシナリオがバカクソ長いスタレですらバージョン 3. ペケの結構後じゃないですか。オンパロスも大詰めやでって時、一方でこの人がヘリオティック6の中の5隻がすでに沈黙してるって深刻そうに言ってるけど、いやそもそも私ヘリオティック6って名前聞いたの1時間前なんだけど、ソリサイイルムの中が大変なことになってるって言うけど、いやそもそもソリサイイルム以下略みたいなで、急に権限を渡してほしい、あなたはどうなるの、お答えしかねますって言うけど、いやちょっとあなたを知るのがあまりにも最近すぎて、じゃあ権限渡すんでぐらいの感情にしかならなかったのが、ここほんともったいなかったなって思います。もっともっと前から、できればリナシータぐらいの時からヘリオティック6っていう名前が登場していて、適当なこと言うんですけど、人々の生活に安寧をもたらしてる的な吹き込みがあってからの今回であれば、多少ちょっと感情動くこともあったと思うんですけどね。先天的な才能があるだけで一生ソリサイルム暮らしっていうのも確かに見方によっては結構ヤバい風習で、その義務から逃げたがるモブ司祭の気持ちを第三者に悪用されるっていうのは、その最悪防衛システムのいびつさを象徴する話としてすごい納得感ありますし、しかもモブ司祭がネオユニオンに帰りたがってるっていう構図が前回の輪廻と真逆になってるっていうのは、ああうまいなって思いますし、このプロット自体はいかようにでも面白くなりそうな気がしたのに、いかんせん短尺すぎるっていうか、尺が長ければ正義じゃないとは思うんですけど、描きたいスケールに対しては短尺だった印象があります。でも短尺っていう問題だけでもない気がするんだよな。例えば前回どう見てもこんなん悪いやつに決まってんだろ日本代表のウォーレンが何のひねりもなく順当に悪いやつだったのはって感じだったんですけど、何を根拠に言ってんの、これ作ったのお前やろ、ワイの目はごまかせんぞ、審美眼頼み、証拠はあんのかよ、ねえよ、だから一旦拘束して探るんだよっていう、マジで日本の警視庁みたいな大胆ムーブ決めてきましたけど、なんかそれを適当な男キャラがやるんだったらまだ話の展開として納得いくんですけど、選択肢は70数個あってああやこうやってぐるぐるしてたあのモーニエ教授がそういう大胆アクションを取るってことに対して直感的には腑に落ちなかったんですよね。モブ司祭と話す時に昔誰かから教えてもらったんです、不快に思ったらはっきり言えと、みたいなかっこいいこと言ってから実力行使に出てたし、そもそも PV 上の足を失うきっかけになる事故の時も結構勇猛果敢でしたし、モーニーが初手機械ぶっ壊したのもなかなかのイカレムーブではあるので、もともと結構大胆なことができちゃうキャラなのは描写されてたのかもしれませんけど、ただそれでも教授がそんな勇み足な行動を取るんかっていう気持ちが私は先に来ちゃいました。もうちょっとちゃんと教授のことを知って、でウォーレン告発の下りもさすがモーニー教授っていう気持ちで見られるようになりたかったです。そもそもの尺不足とその短尺内でのあらによってちょっともったいない使われ方をしたなって思いました。ただ尺不足っていう話をするときにネックに感じちゃうのがあって、前回の感想動画でも言いましたし、さっきのいや監視カメラを避ければっていうシーンにも現れてる通り、名調ってマジで普通のカットシーンバカクソ魂こもってるじゃないですか。スタレって1パッチメイン 5,6 時間とか長尺で、その世界の過酷な環境とか各陣営の思想とかそのあたりの描写とかマジでしっかりしてるんですけど、その代わり演出面だけで言えば結構棒立ちのシーンも目立つんで、長尺にするための工数って名調ほどではないんだろうなって感じるんですね。実際どうなのかは知らんけどね。だから名調がスタレぐらい尺ちゃんと取って長責任務やれっていうのは相当酷だよなって思いますし、あと X の反応とか見てると、いやそもそもマイパッチ休み取って長責任務やんなきゃいけないのとか名調にそんなん求めてねえからって言ってる人もいて、一理あるわそれって思っちゃう自分もいて、
で、前ご紹介しましたけど、名調の開発陣って長くゲームに付き合ってもらうためにもゲームの体験密度をすごい重視してるっていう趣旨の発言があったので、なんかそういう心持ちの人たちに対してもっと長くちゃんと書けってのもなんか的外れな意見だよな。どちらかというと装着は変えないっていう前提に立って、今回のシナリオだったらもっとコンパクトにこういう風にすべきだったんじゃないかっていう趣旨の意見の方がワンシーンの描画コストが高い名調においては絶対有益な意見だよな。でもそこが具体的に言えねえんだよなってなっちゃって今積んでます。ちなみに今回も配信中にも言われたんですけど、曰く連成任務、いわゆるキャラクエを廃止したツケが来てる。長席任務でキャラの掘り下げに時間取らざるを得なくなっちゃってるからこうなっちゃうんだ。連成任務復活しろって声も結構聞くんですけど、なんかこの意見うんって思う気持ちとって思う気持ちが半々で、例えば今回の長席任務がモーニエ掘り下げ会みたいな感じ、ユーノの時の長席任務みたいな感じだったらその意見わかるんですよね。キャラ界はあくまでキャラクエでやって、で長席任務は悲鳴だか黒潮だか知らんけど、世界の脅威に対してスタート落ち学園とかスペーストレックコレクティブとかそういう単位で立ち向かうところにフォーカスしてほしいっていう。ただ今回って別にモーニエ掘り下げ会にもなってなくて、純粋に表現したいことに対して尺不足ではって話だと私は捉えたんで、じゃあ仮に今回モーニエの連成任務があったとして、こっちの長席任務って良くなったんだっけってところが若干イメージできてない感じですっていうのもありますし、私の好みなんですが結構メインシナリオにフォーカス当てたい派なので、連成任務として別出しするぐらいだったらキャラの掘り下げも世界の脅威に対する人々の戦いも両方とも長席任務の中でやってよって思っちゃう人種でもありますから、連成任務復活についてはどうなんかなって感じです。ただまあ繰り返しなんですが、じゃあお前はどうすべきなのかって思ってるかっていうと、純粋に長席任務1本あたり 5,6 時間弱で作るっていうアホみたいな案しか出せない状況、きっと尺の問題じゃないんだろうな。直近やったキャラクエ、具体的には全ゼロのシードのエージェント秘話やったんですけど、別に尺そんな大したことなかったのに爆泣きしたんで、やっぱ尺を伸ばすことを考える前に脚本面でもうちょっと良くなる余地はあったとは思うんだよな。フローバの長席任務だって別に長くはなかったけどほんと最高だったし、あれはフローバの積み重ねがそれ以前の長席任務からしっかりあったっていうのもあるけど、キャラの掘り下げに終始するにしてもそこまでやってくれるんだったら文句ねえよっていうレベルで最強だったフローバ界。キャラの掘り下げはそこそこにしといて、世界の脅威に対して王道的な展開で打ち勝つ超熱いリナシータ終幕界、あと直近嬉しかった共鳴者間のいい感じの絡み界、どのベクトルでもいいんですけど、そういうストーリーもかけちゃうことを一遍証明しちゃってる手前、今回なんでやねん黒毛っていう気持ちがすごく大きかったです。最近いろんなもんプレイしていて感じつつあるんですけど、ゲームのストーリーってマンネリ化を防ぐための一番強力な要素だと思っていて、私はまだ名調の塔とか廃墟とかホロタクとかめっちゃ味しますけど、でもいつかやっぱ刺激に慣れてきちゃう時が来るはずで、一応共和破壊システムっていうトッピングこそ直近ありましたが、それでも今後そういう時を迎えていく時に朝食シミュレーションとか怪物語とかいうサイドコンテンツだとちょっと引きつける力としては弱くて、やっぱストーリー本編がバカクソ面白くて、うわ読めねえこの先どうなんねんっていうモチベがあったら絶対プレイし続けると思うんですよね。私は名調プレイし続けたいんで、ストーリーもよくあってほしい。生地そこ以外がトリプル A 級だし、トリプル A のストーリー2章であったやんけって思ってるがゆえに歯がゆいんで、名調はシナリオはまあいいんだよ、映画見てるぐらいに思っときゃさっていう評価は今後跳ねのけてほしいなと思いましたっていうのをアンケートでも書こうと思います。改善案もなしに。ヘルセンとエイメス頼む、あるいはバージョン 3.2 がドスケベであれ。そもそも好きだったかいまいちだったか、何が問題なのか、どうすればいいと思うかなどなど、皆さんのコメントをぜひお聞かせください。なるほどって思ったやつはさも自分の意見かのようにパクってアンケートに書かせていただきます。2つ宣伝。世界一シンプルなモーニエのスキル回し動画公開中。パワポとか数字とかいらん、感じに回せるようになりたいだけなんやって方、ぜひご活用ください。もう一つ、名調が大好きで動画編集が可能な方を探しています。ぜひチャンネル運営をお手伝いいただきたく、ご興味ありましたら X で DM ください。今後も名調しゃぶり尽くします。面白いと感じましたらチャンネル登録よろしくお願いします。動画化に至らない小ネタは X で語ります。そちらもフォロー何卒お告げなし。